次はセミファイナルで天草ちろうKAZUTO組 VS ヒューマンデストラでさっきの試合がすごい試合だったので、またもっとすごい試合が繰り広げられると思います。タイムマッチなんでね、4選手の色がいろいろ、そうね、4選手、各いろんな形でありますからね。さあその中でも唯一の現役ですが、天草ちろう、キャラの濃い OB の中で自分のキャラをそうですね、するのが注目ですね。さあということで、そうですね、あまりにも試合が多分早く終わりすぎて、まだ準備ができてない。整ったいですね。そうですね。さあ整ったようですね。しかし、リングアナウンサーという意味ではできてないみたいですね。さあということで、本日のセミファイナル、いろんな試合がそうですね。注目でございます。続きまして本日のセミファイナルを行います。青コーナーより天草ちろうKAZUTO組の入場です。赤コーナーよりヒグモデストラ D 組の入場です。本日のセミファイナルタッグマッチ45分一本勝負を行います。青コーナー165センチ60キロ天草ちろう、熊本の高齢者天草ちろう、172センチ73キロKAZUTO、赤コーナー167センチ72キロヒグモ、ヒグモ176センチ70キロデストラ D、デストラでレフェリー柏木大樹。ということで、さあどんな試合が楽しみですね。楽しみですね。
さあ、5時間終わってですね、さあ、いよいよチームとも、はい、さあ、先発は誰が出てるんでしょうか。天草ちろうとデストラ D。はい。さあ、始まりました。本日のセミファイナル、タッグマッチ45分一本勝負。さあ、青コーナー、まず天草ちろう、そして赤コーナーがデストラ D が先発ということで。こう見ると天草ちろう、体がそうですね、まだキャッシャーですね。キャッシャーですね、はい。さあ、そして、さあ、対するデストラで、さあ、得意の、そうですね、グラウンドの。はい。はい。さあ、ちょっとグラウンドはもうデストラでの得意パターンなんで。デストラで得意、非常にですね、テクニシャンですね。そうですね。ちょっとここで生かされるとちょっと分が悪いですね。そうですね。はい。さあ、さらにここ、さあ、腕を、さあ、取って、さあ、しかし、天草ちろうもなんとか対応していってますね。はさあ、ここは、さあ、どうですかね。さあ、お互い探り合ってますね。まだ牽制し合って。はい。さあ、デストラでも、さあ、おっと、ここは、うまく切り返し、さあ、天草ちろうも道にそうですね。対抗しますけど、さあ、逆にここは腕を決められてしまいましたね。さあ、リバウンド。さあ、もう決まってもおかしくないですね。そうですね。はい、気合いするぐらいサブミッション、数多く持ってますので、はい、一瞬の隙も見逃せませんね、これは。さあ、天草ちろう、ここ、また腕を決められてますけども、さあ、ここで、ここな、日本選手たち、さあ、ここはまず、さあ、クリーンに離れましたね。はい。さあ、ここはロックアップ。さあ、ロープに持っていって、さあ、ここは、さあ、クリーンにそうですね。ブレークするんでしょうか。さあ、ロープに入れていると攻撃できない。そうですね、離さないといけないので、さあ、ここはクリーンにブレークしましたね。はい。さあ、ここで一旦は、細かいロックアップ。さあ、おっと、ボディでパンチを入れて、さあ、腕を。はい。ここからさあ、どう持っていくんでしょうかね。はい。ヒグモン選手は、うまく足を踏んで、はい、切り返していきましたね。さあ、ここは、さあ、ノーコーナーから手加減しろと、はい、大人げないぞと、はい、確かに大人げないですね。もう少ししますよ。はい。天草ちろうまだ見せ場が出てないので。さあ、足を踏まれて、しかし逆に手を踏まれて。そうですね。はい。さあ、逃げたいですけどね、天草ちろう。さあ、完全にもてあそばれてますね。はい。さあ、さあ、ようやく足を取って、天草ちろうのところですね。手加減すんな。はい。手加減すんな。ここは手加減する。はい。さあ、ここは、さあ、ようやく足を取って、はい。さあ、何が出るのか。さあ、足を絡めて、なんかそれ分からんの。はい、お客さんの心を代弁してくれましたね。はい。多分9割方お客さんですね。何やってるかな、足なんかしてるだろうなみたいな。はい。そうですね。さあ、しかし、ここをうまく切り返して、さあ、日本選手の足をおっと、さあ、さらに何をやるんでしょうかね。そうですね、複雑な。打撃を入れて、ここを弓矢固め。きれいに決まってますよ、これ。さあ、弓のようにしなっています。さあ、ここは外して。さあ、ようやく青コーナーに持ってやりましたね。さあ、タッチもなんか、激励を込めた。痛そうな。さあ、まあ、青コーナーも連携がスムーズっちゃスムーズなんですよね。さあ、背中にさあ、いってと。まあ、ちょっと冷えてきましたからね。お、さあ、今度は逆に日本選手のキック。同じく。
必死に言ってますけども、はい、おっとレフェリーがしっかり見た、絡まれてますけど、本日のこのレフェリーも、この試合のレフェリーも初めての試合ということで、おっと、同飛、知らないで、触らないで、いやー、少ないパンで、何が少ないですか、四方でむしられて、おっと、さあ、四方で髪の毛、いやー、もう反則が、両者反則でいいですよ、これも。もう気にしない1年生、レフェリーも1年生です。はい。私1年生には見えないことしてますね。はい、C と言われてますけど、しっかり続けます。はい。さあ、ボールハンツ、はい、心なしかちょっとキレが出ましたね。緊張がほとんどないでしょうね、きっと今ので。はい。髪がふわふわしてますね。ふわふわしてますね。いいシャンプー使ってるみたいですね。はい。いいシャンプー使ってるからこそ、出ていってるかもしれないですね。悪循環。何かいいシャンプーがあったら、アンケートにでもぜひ書いていただいて。そうですね。はい。このシャンプーでよって。スカルプ D は使ってますからね。はい。それ以外、スカルプ D 以外で。はい。何かいいシャンプーがあったら。そうですね。はい。さあ。いいレフェリーしますからね、彼。そうですね。はい。さあ、今の緊張がこれかと思うので。さあ、この最後までまた先。さあ、レフェリーを見ていない。さあ、ここは、おっと。ダメージあるふりしてますよ、天草ちろう。さあ、おっと、さあ、早く来いと。いや、天草ちろう、なんか、にやついてませんか、なんか。はい。さあ、天草ちろうのなんか、だんだんエゴイストな部分が、開拓されているっていうことですかね、なんか。さあ、ここは、先頭、ワン、ツー、さあ、カウンターツー。さあ、応援してと。言ってますが、さあ、またしても、いやー、サブミッションのレバンドリが本気ですね、はい、さあ、セコンドからアウトボールが、カズボールが飛んでますが、さあ、ごく一部だけでしたね、これじゃ力が出ないですね、はい、さあ、膝へのダメージが心配ですけども、おっと、頑張れと、これはもう、頑張るしかないですね。さあ、黄色い線が飛んでますね。さあ、しかし、さあ、頑張ると、もしかしたらヒグモン選手を応援してるのかもしれないですね。さあ、逆にヒグモン選手に力が湧いてしまったか、これは。さあ、松田のカットに入って、ひっくり返して、さあ、逆にヒグモン選手が。逆になったら、決めてる方がいいですからね。おっと、しかし、デストラ Ｄ が2人に対して、さあ、しかし、天草ちろうバックに入れない。入りたいけど入れないですね、これ。入りたいから入れないのか、入りたくないから入れないのか。さあ、ようやく入って、さあ、もう一度ひっくり返して、さあ、おっと、ひっくり返して、確信犯ですね、天草ちろう。さあ、真面目そうなんですけどね。実は腹黒いということで、楽しんでますね。いいですね。楽しそうですね。にやけが止まらないですね。さあ、ここは、さあ、何狙うか。さあ、ブレース。おっと、組み固め、ボールワン、ツー。さあ、カウンターツー。さあ、さらに、さあ、逆さを抑え込み、ボールワン、ツー。さあ、さらに、さらに丸め込みのシューサー、マヒストラで。さあ、選手、ここはうまく丸め込みを連続で出していきましたね。さあ、ここは、さあ、コーナーに振って、さあ、コーナーどんな連携が出るのか、さあ、まずは天草ちろう、そしてスペースローリング、
さあ、どちらが勝ち上がるでしょうか。さあ、おっと、膝を上ですか。上に当てていきましたね。さあ、さらに重い蹴り。重いですね、一発が。はい。さあ、からの、おっと、ここは、さあ、ロープ、トップロープに押して、さあ、何を出すのか。さあ、トップロープに引っ掛けてからの TDD。受け身の取りづらい TDD。タイミングを完璧に突き刺していきましたね。はい。さあ、さらにここは、さあ、ロープに振って、おっと押して、さあ、全身で使っていって、しかし、逆に捉えられてしまった。ハイキックはうまくかわしていたんですけどね。さあ、さらに、さあ、ロープ振って、おっと、キック。きれいに鋭いキックが飛んできましたけども、さあ、さらに、おっと、これは、さあ、上手までに、さあ、飛ぶのか、まさか。さあ、2本構え広めて、それで、全体にさあ、トップロープからのトップのヒールが出ましたけども、さあ、場外線危ないのでお気をつけください。お気をつけください。口には触らないようにしてください。待ってさあ、待って家族ダメよ。実況したらいいな。さあ、親父親父さあ、ここで出るか得意のパワーボムの体勢に入った天草ちろうの必死にこれ食らったらもうだいぶやばいですからね。さあ、なんとか逃げ切りましたね。さあ、今の食らった人はあんまりかったんでね。さあ、おっと、ここは出るか、ここで出すか、必殺のさあ、ボールは一気にかけてほしいですね。そうですね。まだいいよと。さあ、天草ちろうを作って頑張ると。そうですね。はい。さあ、持ち上げてやるか、おっと、しかし、さあ、ここはどうなるか。決められてしまった。さあ、おっと、さあ、カズ選手なんか、おっと、元気を入れてますね。キック元気ですね。はい。なんだかんだ言って、頑張ってほしいですからね、後半に。はい。さあ、ここは必殺のバーバメ。さあ、最後は、デストラＤの必殺のパワーボムの前に天草ちろうが、さあ、えぐい角度で落ちていきますから。はい、危険な角度のパワーボムが、大丈夫ですかね、天草ちろう。さあ、なんとか抜いてきて、さあ、まだまだ大きな壁は分厚かったということで、積んでるですね。デレツンですね。デレツからのツンでしたね。さあ、もう一度天草ちろう選手に大きな拍手をお願いします。さあ、そしてリング上デビューしました柏木レフェリーにもう一度拍手をお願いします。さあ、彼のレフェリングにも注目ですし、勉強部あたりの注目ですね。まあいい存在感はあったんじゃないでしょうか。さあ、リングの中に、おっと、ここでもう一度、選手の後ろに大田口をよろしくお願いします。さあ、まだまだ2人とも明日も明後日も試合があるので、さあ、さらに、踏んだり蹴ったりですね、なんだ試合が終わってますよ。さあ、試合が終わってますが、さあ、スーパーボム。さあ、天草ちろう、足りてなかったんですよね。そうですね、天草ちろうを救出しに来ましたね、これは。果たして救出なのか、
ミファイナルが終わりましたけども、はい、さあもう残り1試合ですか。イベントがあるので、皆さん最後までご観戦よろしくお願いします。お願いします。まあ今メインイベントって言ったんですけど、筋肉の調整を、少しなんか3試合だったので、よく入れてしまうので、またちょっと指導がないような、さあ、右側メンテナンスが行われるんですけども、残り1試合となりましたね。はい、KAZUTO